貸して。早いよ。反対で来るの。
ぼちお風呂入り行きますか。5時、まだ5時、4時、5時になったらお風呂入る。今日はもうお風呂入って疲れたので簡単飯と1時間半ぐらいで日が沈むかな。本日のルールは夏みかん狩りです。どうした？わさび。バイバイハッシュ。うまい。ちょっと溶かして。苦っ。あの時覚えてる？初車中学って8時半？ 7時半？あ、そうなん。なんかもう結構人いるね。一番ゲスト